明日の試合、見学される中でどんなことをお話ししたいですか？テレビわかりますか？キャッチャーミットで TBS キャッチャーミットで受けていただいたのは久々だと思うんですけども、いい音を鳴らしていただいてどう思いますか？久々に入るとパーンっていうと気持ちよさが違うと。試合がありますので、登板するかどうかまだ分からないですが、今までの台湾バッターのイメージはどんなイメージがありますか？日本の野球に近く、最後まで粘ったというイメージがあります。ありがとうございます。好，来下一位，好，陈泽要看我的，来，阿力来了。91桌，来各位91桌，来开玩笑，16桌在哪里？好，16桌阿力，好再来，来各位，好，下一个阿文预备。好，我们的陈真抽到几桌？7桌，好7桌，好7桌，好像2位都到了，好不好？好，来再，好，我们的阿文超级喜欢到1桌。14桌。